ラオウ、ケンシロウ、ショウの正体読めた。この剣王にふさわしい女、ユリアの他にないわ。ケンシロウ様、私はこの城に仕える者、早くこちらへ。くだらぬことを。さすがだな、ラオウ。海の利薄か。夜が夜なら万の兵を操る天才軍師。この部屋がさっきで凍りついておるわ。もはやここまでだ。この地でユリア様の匂いと共に果てるがいい。この部屋がお前の棺桶となる。時間稼ぎの余裕は与えぬ。すぐに片付けてやるわ。しばしこの部屋でお待ちを。ラオウのもとに案内していたのではないのか。何を申されます。ここでユリア様と落ち合うことになっております。何、聞こえませんか。ほら、ユリア様の足音が。心配いりませぬ。ラオウはリハク様が命と柵をかけて止めております。今ユリアと会うことはできん。え、ラオウある限りユリアに生はない。ならば俺はラオウと戦うのみ。ケンシロウ様、お待ちを。ケンは申し訳ありません。どうしても引き止めることができませんでした。わかりました。私はここで待ちましょう。え、待ち続けるのが私の宿命。そして剣との約束、ラオウとの戦いを終えて帰ってくるまで待ちましょう。いつまでも。さあ、李白、あの世に行くがよい。これまでか。ラオウ、そこまでだ。ん、ケンシロウ。狂える望郷星、死すべき時は来た。哀れな、ついにユリアを諦めたか。ケンシロウ様、なぜユリア様と逃げなさらぬ。あなたの力ではまだラオウは。ケンシロウ、泣け。ユリアはこのラオウがもらってやるわ。ケンシロウ様がこれほどとは。この李白の目をもってしても読めなかった。立てい、ラオウ。天に帰る時が来たんだ。油断したわ。ケンシロウ、貴様がこの天の覇者剣王の前で赤子同然であるということを教えてやるわ。貴様がこの天の覇者剣王の前で赤子同然であるということを教えてやるわ。Yeah!
奴の肉体はすでに二度は砕けているはず。なのに、奴は実体を食に消し去ったというのか。無双転生。シフ・リュウケンは死ぬ間際に語った悲しみを背負った人間のみに体得できるという。ケンシロウ、貴様はその悲しみを背負い北斗最強の男となったというのか。ラオウ、時が待っている。万人が認めようとこのラオウだけは認めぬ。のバカな、このラオウが震えている。ラオウ、それが恐怖というものだ。認めぬ。ましてや俺は北斗の長兄で、俺に交代はない。無双転生など美に砕いてやるわ。俺にも交代はない。ラオウ、今こそ野望を果てる時だ。ならば受けてみよ。このラオウの無敵の剣を、俺に敗北はありえぬ。北斗神拳究極奥義、無双転生をまとった今、お前の剣で俺を捕らえることはできん。無双転生など物の数ではないわ。ケンシロウ様、
どこへ。ラオウを追う。今のラオウは手負いの獅子。今倒さねば触れるもの全てを打ち砕く荒れ狂う暴狂星となる。ケンシロウの無双転生はラオウの胸に深く恐怖を刻み込んだ。だがユリアは駆り狂う暴狂星に抱かれ水子家へと連れ去られてしまったのだった。果たしてケンシロウそしてユリアの運命やいかに。ついに最後の戦いの時はやってきた。ラオウの元へ向かうケンシロウの胸中には倒れていった男たちへの思いが走馬灯のように流れている。二人の戦いの結末は天のみぞ知る。ケン、あれは国王。ラオウ呼んでいる。ケン、リッ、バット、お前たちがこの最後の戦いを見届けるのだ。ケン、ラオウ。覇者剣豪が夢にまで怯えるというのか。この恐怖を拭い去るには鬼の山の不動の持つ鬼の血が必要だ。何、ユリア様の。はい、ケンシロウ様は剣豪の後を追っております。こうしてはおれん。あれは不動。王軍は動かずともこちらから出向いてやったわ。この肉体より恐怖を拭い去り魔王となるには王軍の剣と命が必要だ。俺がかつて唯一その存在に恐怖を感じた王軍の中の鬼の血が必要なんだ。何故命を望む。ケンシロウとの対決を前に恐怖したか。フド、鬼人となって我と戦え。さもなくば子供たちを全て殺す。